皆様こんにちは。ゴルフステーション新宿の斉藤です。今回は、ティーショットでアイアンを使う際の、打ち方のお話です。基本打ち方は変わらないとは思うんですけれども、このティーアップ意外と皆様長さがばらつきございますので、アイアンで打つ際のティーショットのコツですね、ちょっと今日はお話しさせていただきたいと思います。通常ドライバーでティーアップっていうと、どうですかね、4、5センチぐらい皆さん出すんでしょうか。アイアンの場合はですね、そんなに出さなくて結構です。あまりアイアンでですね、ティーアップを高くしちゃいますと、ボールがちょうどこのフェース面の上の方に当たってしまってですね、非常にボールが飛ばないという症状が出てきますので、アイアンの場合はティーショット、ティーアップを短くします。で、大体イメージとしてはですね、ここにティーがございますけども、そうですね、こう地面から2ミリぐらい出てれば十分だと思います。これ以上高くするとやはりフェース面芯に当たらなくなってきますので、ちょっと安心感のある、1、2ミリ出ていればいいのかなと思います。で、ちょっと打ってみますけども、このような状態ですね。で、ツアープロの場合はですね、ティーアップしてもですね、ボール位置とほとんど地面から打つと変わらないんですけど、アマチュアの方ですね、ちょっとやっぱりダフるとかトップするとか、そういうミスショットの心配が多分終わりだと思うので、ティーアップの場合コツとしては、若干ボールを左に置いてみましょう。通常ボールってね、7番アイアンだと真ん中ですけれども、ボール1個ぐらいちょっと左に置いてもらって構えていくと、このような状態ですね。で、あとはスイングとしては同じです。しっかりボールを見て振り抜いてもらうと、そうすると、若干体重移動もスムーズにできますし、ボールも浮いておりますので、若干のこう上下動でもミスヒットっていうのは減ってきますので、ティーアップする際はですね、長さとしては1ミリで結構です。2ミリぐらいでいいですかね。2ミリぐらいで結構です。で、ボールの位置をちょっと左に置いていただいて、スイングしていくとですね、スムーズに振れると思いますので、ぜひですね、今度、コースで、ショートホールでティーアップしてアイアンを打つ際にはですね、ちょっとこれぜひ試していただくと、非常に打ちやすくなりますので、ぜひお試しください。今後こちらのですね、動画サイトではですね、皆様にお役に立つような動画をアップしていきます。もしご興味ございましたら、チャンネル登録の方よろしくお願いいたします。本日はありがとうございました。